皆さんおはようございます。ペン字満載です。よかったらチャンネル登録をお願いいたします。今日は3年生常用漢字の温泉の温、暖かいですね、説明をしていきます。まず今日の字の特徴としては、中心を見てもらうと、右側の字が下に行けば行くほど、左の方にはみ出てきますね。なのでこの三髄はあんまり内側に入れないようにしてください。そうね。そして頭の高さですね、三髄の頭の高さ、低い位置に書きます。で、足も少し宙に浮いているような状態ですね、本当に少しだけです。それでは一画目からいきます。まず一画目と二画目がだいぶ一本分ずれてますので、少し内側にぐーっと反らせるように右肩下がりで書いて、次1本分ずらして、通常は右肩下がりですかね、僕の場合はだいたい横になっちゃいますが、1本分ずらして、であんまり戻さずに、ここ反対側に一度押さえてから右上にピッと跳ねてください。ここだけぶつからないようにしてくださいね。で次、中心ですね。上の日は中心で、幅を少し狭くですね、下のお皿より幅狭くです。で両側ですね、右も左もあまりちぼませませんですかね、微妙にちぼまってるぐらい、一度斜めに押さえて微妙にちぼめる。で上はふっくらさせて、右側も微妙にちぼめてください。はい、今日は矢印は書いておりません。それで幅を揃えてですね、ふっくら右肩上がりで閉じていきます。でここも少しはみ出てもいいと思います。それから今書いた日よりもだいぶ肩幅広くですね、中心をだいぶ超えております。一度押さえてちぼめる。ここはしっかりちぼめた方がいいですね。ここは書いといていいですね、後で今書いちゃいますか。ここはしっかりちぼめてください。で上はふっくらですね、ふっくらさせて、で右側もしっかりとちぼめて、でまあ均等に3等分というわけではないですが、特別どっかが狭すぎたりしないように、なんとなく3等分で書いてください。はい、今日はここ上くっつけておりませんが、これは好みでくっつけたり離したりしてくださいね。でまあ右側は絶対くっついてた方がいいと思います。右側は一度斜めに押さえて、少し内側に左の方に振っていきます。はい、こちらも少し右の方に斜めになってますね。はい、ここの特に下がですね、下が均等になるようにしてください。で最後、上のお皿の一番腹の腹じゃない、幅の広いところよりは、もっとさらに幅を広げてですね、一番長い横線ですね、ふっくら右上がりさせずにふっくら書いてください。はい、それでは書いてみます。少し頭下がった位置ですね、くーっと押さえて一本分ずらして、一度押さえてふっくら幅を揃えて、一度押さえてちぼめる。で上はふっくらさせて、少し斜め、上くっつけて少し斜め、で最後はふっくらですね。ちょうどお皿の頭が中心ですね、上下巻の。もう一度いきます。幅を揃えて、させてちぼめる。最後は長いふっくらですね、こんな感じですね。真似して書いてみてください。チャンネル登録お願いします。リクエストありましたらお願いします。それでは素敵な一日をお過ごしください。さよなら、さよなら、さよなら。